県内では今日、新型コロナウイルスの感染者が新たに1631人発表されました。ただ、県庁のシステム障害があり、実際はもっと多いと見られています。感染者の内訳は、新潟市で1066人、長岡市で117人などです。感染者3人の死亡が発表されました。ただ、県庁のシステム障害があり、実際の感染者数はもっと多いと見られています。新規感染者数が1000人前後で推移している新潟市は、BA.5 強化対策宣言も出ておりますので、そうした内容もよくご覧いただきまして、基本的な対策の継続をお願いしたいと思います。私から以上です。BA.5 対策強化宣言は、高齢者や基礎疾患がある人、その同居家族に対して、混雑した場所や感染リスクが高い場所への外出自粛など協力を求めることができ、新潟市では引き続き呼びかけを行いたいとしています。